はい、どうぞ。今日は何します？いやね、そういうやつだね。苦手な、苦手じゃないよ、普通に喋ればいいだけ。あ、まあ、友達じゃないから教わるの。あれからやります。このまず最初は尾形さんに習ったやつ。はい、新入りの尾形さんです。新入りって言わないの。新入りの尾形さんです。新入りです。もうちょっとお尻こっちで。うん、足の裏全体が体重じゃないよ、当たるようにして、で鼻から吸って口から吐きながらお尻を持ち上げます。その状態キープしてサムストリングスを感じながら深呼吸しよう。動画的にはすごい地味な地味な感じです。これ相当しないんだよ。でもプロ選手もね、こういうところからやってます。あー、きつい。今日もう帰りたい。え、ハムストリングス感じた？あ、でもこっちの方が感じる。あ、それも大丈夫。もう妻何やってんですか今？今は呼吸のチェック。腰痛めやすいから。ああ、確かに。予防のためのエクササイズ。松野さん、これ何ですか？体幹のエクササイズ。はい、ちょっと休憩で。はい。きつい？です。難しい、ね、難しい。お腹に力が入りません。どこどこ？お腹に力入れるの？そうです、この下に。いや、同期の前を紹介します。紹介して。東京医療大学。違う永田萌え。でも卒業したんだけど。はい。二人は同期です。同期です。仲良くしてやってます。一応こっちのセリフです。そうだよね、うん、なんで珍しい萌え顔につくの。え、嘘、うん、いつも玉側につくよね、みんな。うん、そんなことない。私は萌え派です。やったー。代表はどうですか？代表、うん、楽しいです。楽しい。オンさんとちゃんとやるの多分初めてか。本当、うん、萌えはね、はい、医療でね、4年間みっちり恩塚さんに教わって、はい、みっちり。また一緒にできて光栄です。本当に思ってんの？気分みたいなことに言ってまあでもこんな感じしっかりしてそうだけど、ちょっと抜けてるんだよ。え、待って、昨日今は言ってたのに、何この T シャツを、うん、裏を持ってて、逆に来て、うん、食堂に来てたんですよ。いやでもタマはこう着てるから間違えちゃったら気づけないじゃん、うん、やばい。それを一緒に食堂まで行って目の前でご飯食べてるのに気づかない萌えがやっぱりやばいなと思う。待って、裏見して。いやからこれを前にして首のとことかさ、きついでしょ。ちょっと苦しいなと思ってこうしてたんだけど、うん、別にまさか逆に着てるなんて思わなかったから、うん、気づかなくて普通にしてたら、私も目の前で普通にご飯食べてたんだけど、したら気づかんくて、うん、リーが食器下げに行った後に、うん、ココさんそれわざとみたいなって、うん、えみたいな見たらもう2人して恥ずかしい。タマは結構しっかり、意外としっかりしてるって言われるし、うん、しっかりしてるんだけど、たまになんかズバ抜けたひどいことしちゃう。こうやってなんかみたいなのをたまにやる。でそれに気づかなかった萌えでしょ。そうだからやっぱ萌えがやばい。結論どっちもやばい。どっちもやばい。今だすでいつ着替えたの？でもその場ですぐこうやってなんか、ね、くるって回転させたの？やった。恥ずかしすぎてめっちゃおもろかった。顔真っ赤にすぐ作ってなんか帰ってきました。恥ずかしい。あれはやばかった。びっくりしたね。
このまますぐ倒れたら親指でこう手前に掘るはずなんだ、こうやって。で、ちょっとこう行ったら、長めに引くからこういう感じで。親指と指が真ん中にボールを詰まってる感じで、手を倒れていって、一回でも一回近くでさ、もうね、風で持つと、この指の動きが来たらちょっと風に。何を教わったの？やっぱ自分の、まあ自分の癖をそれぞれ映像を撮ってあんまり確認することないんで、フォロースルーが私はちょっとこっちに行っちゃう癖があったんですけど、言われてこう意識してまっすぐ打ったらボールも軽くまっすぐ飛ぶんで、ここを意識してパスパスシュート決めます。お前もお願いします。はい、頑張ります。